チンパやったやったテリーいいぞどうやら我ら騎馬鬼軍団世界を恐怖によって支配するため騎馬鬼幻月様を完全復活させるため貴様らに恐れを抱かせてやる行け人からげたちよジッパジッパみんなどうしようもっと大きな声でミミーちゃん呼ぶよせーのミミーちゃんもっと大きい声でせーのジッパ待ち上がれザ・変化手裏剣変化問われて名乗るもおこがましいが問われなくても聞かせてやるぜ俺こそラスト忍者伊賀崎義隆の孫にてその意志を継ぐ男伊賀崎隆春だぬぬぬぬこれはまずいぞ全員でかかれば忍者の一人や二人人からげチッパチッパかかれどうかできたのが、あ、間違いだったな。一人じゃないよ。チッパ、チッパ。おお、お兄ちゃん、なんで先に行っちゃうの？悪い悪い、タカちゃん、玉手箱は？バッチリ、取り返したぜ。さすが。おお、いつの間に。行くぜ、ナギ、フーカ。うん、忍ぶどころか暴れるぜ！Yeah!
かった。ナギちゃん、玉手箱は？あ、戦ってる最中に蓋が開いちゃったら大変でしょ。だからバレないように隠しておきました。ナギちゃん、ナイス。じゃあ早速。ダメ。なんでだよ、フーカ。この中にお宝が入ってるかもしれないんだぜ。入ってないかもしれないでしょ。まったく、なんでもかんでも後先考えなさすぎ。フーカ、口うるさい先生みたいだな。お兄ちゃん、二人とも、ヤックンとカスミちゃんがこの玉手箱について調べに行ってくれてる。まずはそれを待とうよ。なんかあるんだ、その箱。なんか訴えかけてくるような。だからいいじゃん、開けようぜ。ナギちゃん、玉手箱持って早く逃げて。了解。待て、ナギ、これから逃げられると思ってんのか。お兄ちゃん、あーもう。あれしかないんだ、我が妖術はそのためにある。くそ、鬼忍者か、厄介なやつらだ。ん？あれは、よし、まきびしだ。もう、タカちゃんはなんで会うかな。いてててててて、大成功。やっちゃった。どうしよう。ナギちゃん、もう大丈夫だよ。って、ふーちゃん、開けちゃったの。違う、これはあの急に足に痛みが走って、それでごめん。中は？それが何もないんだ。何もないんかい。嘘だろ。さっきの妖怪。しまった、思わず飛び出してしまった。失礼しました。よよいよよい。逃げられると思ってるの。行くよ、ナギちゃん。え、うん。って言われても。知らないの？遊んでくれないの？ならいいや。久しぶりの外。うわー、随分と変わってる。格好も変だし。誰か僕と遊ぼう。あ、ちょっと君、それって僕の名前？ねえ、僕たちの道場に来ない？ちょっとナギちゃん、どこかに行っちゃうよりね。それにきっとヤックンとカスミちゃんが玉手箱のことを調べてるから、この子のこと何かわかるかもしれないでしょ。道場？何それ、楽しい？うん、楽しいよ。さ、一緒に行こう。タマちゃん。タマちゃん、玉手箱から出てきたからタマちゃん、この子の名前。やったやった、タマちゃん。仕方ないか。楽しい楽しい。
なかなかすばしっこいな。やるじゃねえか。お？どこだ？どこだ？ここだ！わあ！捕まえた！お前の負け！あれ？どうして？どうしてわかったの？隠れ身の術か。目の付けどころは悪くねえな。まだまだ修行が足りないな。みっちり俺がしごいてやる。俺を師匠と呼べ。師匠？師匠？師匠？よし、次はお前が鬼だ。俺を捕まえてみろ。わかった。5秒数えろよ。1、2、3、4、5。どこだどこだ。ぬぬぬぬぬ、なかなかチャンスが来ないな。捕まえた。ああ、やばい。捕まえた捕まえた。僕の勝ち。次何する何する。って、あれ、何これ。忍法変わり身の術だ。惜しかったな。早く捕まえてみろ。すごいすごい。あっちだ。お待ちなすって、お待ちなすって。な、何？今は修行中。師匠どこだ。お待ちなすって、お待ちなすって。もっと楽しいこと教えてあげるよ。え、本当？本当本当。それにすっごい忍術教えてあげるよ。師匠に勝てる？勝てる勝てる。あ、任せておけ。何する、ちょっとじっとしててくれればよい。わかった。よし。一回こっきりの我が妖術、それゆえ効果は絶大なり。邪神不屈の術。うわー、終わった。終わりましたよ。まずは会場の人間どもを蹴散らし、恐れを抱かせろ。わかった。おっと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 。タマちゃん、赤兄と修行中だろ。タマちゃん、妖怪について言ってはいけません。二人は先に道場に戻っててくれ。こいつは俺が。ちょうどよい。こいつらを先にやっつけろ。わかった。なんか変だ。反撃した店員だぜ。壊れてしまうかもしれないけどな。さらばだ、ニンニンじゃ。どうしましょう、ヤクモくん。おい、おなあ、タマちゃん見てねえか。俺と修行中なんだけどよ、なかなか見つけてくんねえからさ。
あ、俺の腕がいいんだけどさ。妖怪と一緒に行ったよ。タカちゃん、あっちにもいないよ。どこ行っちゃったんだろう。妖怪と一緒にってどういうことだ。ちょっとお兄ちゃん落ち着いて。妖怪に言われるがまま私たちを攻撃してきました。あの感じ、操られてる感じがしました。あのまま放っておいたら危険だ。どうしたらいい。何か方法は。あいつがかけた妖術だろうな。なら術をかけたやつを倒せば戻るはずなんだが。あるんじゃねえか。よし、みんなで行くぞ。もしかけた妖術がそうじゃなかった場合は。壊すしかないってこと。そんな、あの子全然悪くないよ。あの子はまだキバオニ幻月を封印して間もない頃、人々を笑顔にするために作られたんですって。あのからくり人形は限りなく人間に似せてある。あるんだ、ここに。心臓ってこと。心臓みたいなものです。ここを破壊すれば止まる。ダメだ、絶対に嫌だね。お兄ちゃん、絶対に妖怪を倒す。タマちゃんを元に戻すんだ。お兄ちゃん、とにかくみんな行こう。うん。お前はやはり素晴らしいからくり人形だ。お前を選んで正解だった。楽しい？お前は。おっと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 。なんだなんだ、ずいぶんと怒っているな。そんなにこいつを奪われたことが悔しいのか。お前を倒せばタマちゃんは元に戻るんだ。おりゃー。とおい、タマちゃん。どけよ、どけ。師匠の言うことが聞けねえのかよ。バカ野郎。お兄ちゃん大丈夫。タマちゃん何してんだよ。全員揃ったか。忍者、楽しい時間の始まりだ。こいつらを血祭りにしてしまえ。楽しい時間。俺を倒せばこいつの術が解けるとでも。そんなに安くはない。私を倒したとしても術は解けない。この術は解く方法がない。だから一回きりなんだ。こやつのここには私の妖術がまとわりついておる。止めるためにはそこを破壊する以外に手はないぜ。そんな、とどめはさせ。愉快愉快。上出来だ。いや、楽しいだろう。楽しい。そう、次に行くとしよう。楽しい。もちろん。楽しい楽しい。これからの方がもっと楽しいぞ。ふざけんな。なに。楽しくねえよな、タマちゃん。嫌で嫌でしょうがないんだよな。俺たちを傷つけたくないんだろ。戦いたくないんだろ。あがいてるんだろ。そうだろ、タマちゃん。タマちゃん。
みんな、いけるよな。もちろん。待ってろよ、ハマちゃん。行くぜ。暴れてあっぱれ。あかりちゃん。驚け、ヤクモ。青忍者。ひらめきのなぎ。ひ忍者。ひとひら風花。白忍者。ゆらめくかすみ。もも忍者。忍びなれども忍ばない。神経戦隊ニー忍者。タマちゃんは任せてくれ。絶対に元に戻す。お前たちはそいつをボッコボコにしてくれ。わかった、頼んだよ。イージーだな。お任せください。おれれを倒しても、あいつは元には戻らんぞ。すげえな、さすが俺の弟子だ。でもよ、俺の弟子だったらそんな筒に負けてんじゃねえよ。師匠。世話の焼ける弟子だ。ちょっと痛えかもしれねえけど我慢しやがれ。タマちゃんを抑えててくれ。タカちゃん、何する気？俺を信じてくれ。お願い、師匠。任せろ。さあ、わぞ。なんじゃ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 。忍者一戦。タマちゃん、タマちゃん、そんな、こんなことって。くそ、嫌だよ、タマちゃん。何も悪くないのに、なんで焦んなって。ほーら、起きろ、修行を始めるぞ。はい。うわ、師匠、何する、何する。ええ、タカちゃん、どういうこと。妖怪のやつが言ってたろ、タマちゃんのここに妖術がまとわりついてるって。だからそれを切ったんだ。グレートだな。師匠、皆さん、お別れです。え、僕は人を楽しませたい。人を楽しませる修行に
行ってきます。ありがとう、ありがとう。わかった、俺の弟子として恥じないやつになれ、タマちゃん。師匠、はい、楽しい楽しい。ケーキ付けに、せーの、忍ばずわっしゃい。それでは皆様、行ってきます。いやたまには道場に遊びに来てね。よし、俺たちも負けずに修行だ。燃えてきた。